時が経つのは早いもので、次の曲が最後の曲になります。最後に演奏しますのはベニー・グッドマン物語、スイングガールズなどでもおなじみのスイングの代表曲、シングシングシングをお聴きいただきます。クラリネット、トランペット、ドラムなどのソロやセクションごとのソリなど爽快なグルーヴ感をお楽しみください。せっかくなので最後の曲は指揮棒をスティックに持ち替えた楽長の華麗なドラムとともにお聴きいただこうと思います。シングシングシングです。本日はありがとうございました。